ボタン、インスタ、TikTok のフォローもよろしくお願いします。出産案内予約も受付中です。お問い合わせはこちらまでお願いします。みんなをハッピーに。ワンちゃんをどこで迎えるか迷っていませんか？豆柴ちゃんを迎えようと考えているなら、豆柴邸の認定豆柴福祉施設七色の皆様と職員約30名でセラピーを目的とした癒しのための豆柴犬を育てています。お迎え前のさまざまな不安、私たちは安心してお迎えできるよう愛情を込めて育てています。豆柴邸の豆柴ちゃんは人懐っこくて無駄吠えしない、さらに超無防備になるくらい愛情たっぷり育てています。血統書や遺伝子検査だけでなく、環境や人懐っこさ、アフターフォロー、愛情、無駄吠えしないことなどたくさん評価していただき、100件以上もの嬉しいお声をいただいております。安心して迎えるなら豆柴邸の認定豆柴